あの頃に戻って別の道を選んだなら、今頃どうなっていたんだろうか。自分には才能あんのかなって信じられなくなる時ありませんか。あれ、レオ君。おお、ハンディキャップなんですよ。きつ音持ちで。俺は絶対に東京で売れるんで。じゃあ俺が主演の映画でレオ君の歌を主題歌にしますよ。自分のライバルが増えるから嫌だと思ってんすか。思うわけねえだろ。私は春田の夢ずっと応援するよ。いろんな道を歩いてみるのもいいと思うの。役者っていう一本の道だけじゃなくって。お前みたいだな、役者に何のリスペクトも持ってないやつと仕事したくねえや。ありがとうございました。一人芝居をやってる姿が めちゃくちゃかっけえと思ったんすよ。結果出ないと意味ないんすよ。もうあの頃とは違うんだよ。ハルタはさ、前も今も変わってないんだよ。変わらないって思い出すってことなんだろうな。